ごきげんよう、上川薫です。前回に引き続き、様々な映像を元にしてウクライナの情勢解説を行っていこうと思います。なお、前回の動画においては一時的に広告の停止処分が下ってしまったのですが、その後異議申し立てを行うことによって現在では解除されています。引き続きどのような映像で NG が出るのかというのを少し探っていこうかなと思っています。ただ一つ言っておかなければならないのは、皆さんにご紹介する映像についてはある程度私がそもそも自主規制をかけています。例えば戦場の様子を映した動画というのは様々な人が亡くなっている場面などもあります。それらについては YouTube では通常流せるようなものではないため最初から紹介しないようにしています。ですから攻撃はしているんだけどその攻撃した先で何が起こっているかについては見せないであったり、例えば戦車が吹っ飛ぶという場合においては実際には中にいて人が亡くなっているわけですがその人の亡くなっている様子などを映した動画などは見せないといったような映像の選び方をしています。状況が変化しているイコール両軍ともに死傷者が出ているというのを前提にした上で戦況解説を聞いていってください。非常に重要なことなのですが私たちが今生きているこの同じ地球上において戦争が日常的に行われていてそれでもなお他の国では変わらぬ日常が続いているこの異常性というものを忘れないようにしてください。それでは情勢解説を始めます。まずはじめにアメリカはウクライナに M1 エイブラムス戦車を供与することを発表しています。戦車の供与それ自体はまだ先のことなのですが、しかしウクライナ軍兵士に対する訓練を行っているとして映像が公開されました。アメリカが供与する M1 エイブラムス戦車はアメリカ軍の使用ではなく輸出仕様に変更するために手が加えられており、実際に戦車の引き渡しが始まるのは今年秋か冬ではないかと言われているほど先のことです。にもかかわらず訓練映像を公開するということは、もしかしたらすでに輸出した戦車をアメリカが買い取る形でウクライナに供与する、そのような算段がついているのかもしれません。例えば、イラクの治安部隊から何両かを買い取るなどという話が、もしかしたら今後出てくるかもしれません。また、アメリカでは戦車だけではなく、アメリカから供与する自走砲についても、ウクライナ軍兵士に対する訓練が行われています。自走砲についてはもはやニュースにならないといった状態なわけですが、実際にはかなり役立つ兵器です。そうした意味では、イギリスといえばチャレンジャー2をウクライナに供与するという話から戦車ばかりに目が行きがちなわけですが、イギリスも自走砲 AS90 をウクライナに供与することを発表しています。ですから、戦車の訓練風景と比べるとどうしても目立たないのですが、自走砲の訓練も行われています。そうやってアメリカ、イギリスの話ばかりしているのがちょっと気に食わないのかどうかわかりませんが、フランスが供与する AMX についても映像が初公開されました。ただし、公開された映像というのが車内の映像といったことで、他の国のようにむしろ訓練している様子を外から撮った方が良いのにと思うのですが、ちょっとフランスの感覚は私と違うかもしれません。次に、ヨーロッパ各国で訓練が分かれているレオパルト2について、スペインでの訓練が終わりました。スペインで訓練されていた戦車兵は45名、また整備兵は10名となっています。先行して6両を引き渡し、その後オーバーホールした4両を後に供与するという予定だそうです。続いてウクライナ東部戦線の戦況。引用している地図は戦争研究所の発表しているもので、赤く塗られている部分がロシア軍の占領している地域、そして緑で丸が付けられている部分が激しい戦闘が行われている地域です。矢印と名前を付けているところが主だった戦役です。まず一番北のクピャンスクを目指すロシア軍、こちらの方はじわじわと前進をしているようです。そしてクレミーナからリマンを目指すロシア軍、こちらの方は激しい戦闘が起こっているもののあまり前進はしているといった感じはありません。その南バフムト、戦争研究所が最も激しい戦闘が行われていると評価しており、実際街の周囲、様々なところでの戦闘が展開しています。その南マリンカ、ブフレダル。マリンカ、ブフレダルに対する攻撃は以前から継続的に行われていますが、ウクライナ軍、ロシア軍それぞれの兵士や装備の質の比較において、ウクライナ軍が優勢と言えるような状況かもしれません。特にブフレダルに対する攻勢はかなりの戦車や歩兵戦闘車を投入しているという話があるのですが、今日もまたブフレダルに対する攻撃でロシア軍の車両が撃破されたという映像が公開されています。この地域を任されているウクライナ軍部隊はかなり優秀のようです。続いてこちらがバフムトの戦況拡大図です。
相変わらずバフムトの町に対する攻撃よりも、その南北におけるロシア軍の動きの方が活発かのように見えます。特に北側のロシア軍の動きは町を包囲するというよりは、もっともっと前進を果たして何とか占領地域を拡大しようとする、そのような意図を感じます。この地域においては、ウクライナ軍が何とか防戦をしようとして、追加の兵力を投入したという話はあるのですが、バフムトの町を包囲させないようにするためといったのがメインのようで、ロシア軍全体の動きを抑え込めるほどではないようです。そして市街戦について言えば、南北からじわじわとロシア軍が進出しているようです。こちらは街の映像なわけですが、相変わらずどこを見ても攻撃を受けて破壊された住居ばかりという光景になっています。以前の動画で町の西側にある貯水池の水を放水することによって下流域で泥濘地帯を作り、ロシア軍の足止めもしくは壁としてウクライナ軍が使っているという話をしましたが、こちらがその池の衛星写真です。左が水を抜く前、そして右が現在の状態です。もはや水はほとんど残っておらず、下流域で泥濘地帯を作るのはちょっともう無理でしょう。町の北側、戦闘が激化している中において金属工場があります。その地域をワグネルが占領したとして写真を公開しています。左がワグネル、そして右が同じ場所においてゼレンスキー大統領がバフムトの守備隊を鼓舞した時の写真です。以前であればこの地域は安全地帯だったのですから、その時にゼレンスキー大統領が兵士たちを鼓舞するには良い場所でした。ちなみにこの時は兵士たちを鼓舞した後、ゼレンスキー大統領はアメリカに行ってバイデン大統領と会談を行いました。それから月日が経つことによってロシア軍が占領したというわけです。このあたり、バフムトの市街戦が少しずつ終局へ向かっているなというのを感じさせます。こちらはバフムトの街の最新の映像だとされるものです。どこもかしこも瓦礫だらけで、もはや人影はありません。ただ、報道などを見ると、バフムトの街に残っている住民もまだ地下生活を続けていると言われています。これらの人たちは避難の勧告に対して拒否しており、もはやこの町と運命を共にするであるとか、もしくはもうロシア軍に占領されても構わないというような考え方をしているそうです。バフムトの郊外では、どちらが有利とも言えないような非常に狭い地域での接近戦が行われています。以前のように、ウクライナ軍が塹壕、ロシア軍の歩兵が平野を突っ切ってくるといったような一方的に優勢という状況はもはやないと言えます。最後に少しだけ心が落ち着くような映像もご紹介しましょう。ロシア軍、ウクライナ軍の激しい戦闘が行われているわけですが、ウクライナ軍兵士たちが家に帰る時があります。戦闘がある一定期間過ぎると兵士たちは家に帰り休養を取り、その休養の終わった後また戦場へと帰ってくる、このローテーションが繰り返されています。このように家に帰れば家族が待っている人たちもたくさんいるわけですが、残念ながら日々行われる戦闘によってこうして家に帰れない人たちもいるわけです。そのような現実から一旦目をそらしてでも誰かを守るためにあなたたちには戦う理由があるとしてウクライナ軍としてはこのような映像を撮り続け、そして公開を続けています。というわけで今回の動画においても少し映像を多めにして情勢解説を行ってきました。このような映像を主にした解説というのはテレビであれば衛星放送などが夜に放送していたりもしますが、残念ながら多くの人たちが見ているかといえば、関心のある人だけが集中的に見ているといった感じで、多くの国民にとっては、ほとんど選択肢の中にも入っていないでしょう。しかし、時間のあって関心のある人であれば、そのような番組をチェックするというのも良いものです。というのも、そのような番組の場合だと基本的には、専門家が1人か2人かは必ず出ていて、より詳しい話が聞けるからです。同時にそのような専門性の高い放送番組がある一方において多くの人たちが見ていないという現実がありますから、どうしても関心を持って情報を追い続けている人と全く関心のない人の間にはものすごい理解の差があって、ウクライナで戦争が行われているよという話をしても、そんな遠くの出来事になんで関心を払わなきゃいけないんだといった考えを持っている人たちもたくさんいるということを少なくともツイッターなどをしていると私は感じてしまいます。今の国際情勢というのはものすごい遠い場所というのはもうほとんど関係ないと思った方が良いでしょう。というのも国連常任理事国の行っている侵略ですよというこの一点について言っても、常任理事国他の国、中国も今後同じような行動をしかねないというのは非常に重要なキーワードだからです。しかも国連常任理事国が行う侵略というのはそもそも他の国が何か
これを止めようとしたところで拒否権を発動すれば国連は機能しなくなります。ですから、ロシアが国連常任理事国として核兵器による脅しを使いつつ、軍事力を使って他国に侵略して、領土を併合して奪い取るといった行為を行っている。このような動きを中国も他の国に対して行う可能性があり、それが日本と無関係ではない。そのような可能性が非常に高いということを意識すれば、決して遠い国の出来事だから関心がないではなく、関心を持って見続けるというのも非常に重要なことだと私は思います。特に国際情勢や安全保障問題というのは基本的に日本さえ何かやればそれで世界がコントロールできるわけではありません。必ず日本と相手国、そして相手国の考えはあくまでも我々とは全く違う思想や考え方を持って行動してくる可能性があり、決して自分たちがこう思えば必ずこういうふうにうまくいくとはいかないものなのです。そのような相手があって全てコントロールできるわけではないという世界において、周りの状況をよく見ましょうねというのは決して変な話をしているわけではないのです。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックとあなたの感想、コメント、また投げ銭機能などの利用もぜひともよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。